はい、どうも秘密基地の愉快な放送局の時間がやってまいりました。ここ音楽とカレー&パスタのお店シークレットベースからいろいろなジャンルをお送りしていきたいと思います。お願いしますということで、明けましておめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。2024年はい、ね、今年何があるか分かんないけどね、はい、楽しい年になればいいなと思いますが、はい、あの去年のね1年を振り返って、はい、漢字一文字でいつも年末反省会やってるけども、それをちょっと動画でやってみたいと思います。はいはい、では早速誰から行くのね。あそこでなんか3人組が3人なんかやってるけどね。じゃあモンさん、はい、一番手モンさんお願いします。はい、じゃあっていうことでやっていきましょう。いきます。はい、はい、皆さん明けましておめでとうございます。いやー皆さんどうですか、新年明けましてね。12月31日にまさかあんなことが起きるなんてね。いやーもうねびっくりしました。僕は嬉しかったですけど、みんなはどう思うんでしょうか。はい、それそうとして、あ、去年1年間の反省の感じということですよね。そうですね。はい、ということで、ね、楽しい音楽にやっておりますけど発表したいと思います。はい、じゃじゃん。はい、ね、モンさん逆。はい、あっ、はい、驚くというね感じですね。もっと前に出す、もうちょっと前に、はい、この中出さなくていいよ。はい、はい、驚くという、はい、よ、何を驚いたかと言いますとですね、私いろいろあったんですけど、まあ、手短に言いますと、まあ、結婚させていただきまして、はい、おめでとうございます。おめでとうございます、ね、ありがとうございます。ね、まさか僕が結婚というものができると思わなかったって、そこの驚きですね、一番はね。はい、嬉しいです、本当に、ね、まあ、2年半付き合わせていただきましたけれども、まずお付き合いする方が自分ができるんだということも本当に嬉しかったですしね。まずそこの驚きはもう何年かかっても忘れられないね。で、私にねプロポーズをパカッと受け取ってもらえたっていうのも驚きですし、で、ちゃんと入籍までこぎつけたっていうのも驚きですしね。で、何より結婚生活が始まってね、ね、あんなに優しい方、彼女がね、はい、今も優しいですよ。はい、まあそれも含めて全て驚きということでね、楽しくやっておりますね。本当に支え合って生きていこうと思いますんでね、この驚くべきね、皆さんも驚きのある人生を過ごしてほしいなと思いますんでね、いい1年に今年もなりますようにね、いろんなことに驚いて発見して前に進んでいこうじゃないですか。ありがとうございます。では次の方にお友達したいと思います。モンモンでした。私の今年の一字は、バンという字です。ですね、私念願のソロアルバムを作ることができました。一曲の作詞以外全パート自分でやっておるメゾフォルテッシモという作品なんですけども、知ってますかね、こういう作品を作ったんですけども、反省点、歌詞のチェックを怠ったせいで、誤字脱字5箇所くらいありました。これはもうセカンドプレスをしない限り治らないということで、ホームページの方で、訂正をちくいちやっております。もうちょっと自分を疑ってかかればよかったなと反省しております。岡崎でした。にずりまで行けばにずり行かないでみたいな。はい、まさきですのもの。明けましておめでとうございます。去年の私の一字は諦め。まあさせてください。いろいろ諦めました。大変だったです、いろいろ本当に。でもまあ諦めるというのは明らかにするという意味らしいので、よしとして、今年も、まあ、こんな感じでやっていこうと思います。まさきでした。ありがとうございます。早い早い早い。はい。
検証してください。はい、じゃあカウントダウン TV をご覧の皆様、ラッドウィンプスです。ですね、私の字はですね、暁ということで、やっとですね、このコロナも明けまして、年も明けまして、いい一年になるんじゃないかなと、2014年。で、なんと私もですね、プロポーズを成功しまして、結婚をが決まりましたので、まだね、あの役所にいる書類とか出してないんでね、まだなんですけども、でもとりあえず決まりましたということで、ありがとうございます。ここから始まるんだということでね、夜明けがね、来ました。じゃあね、はい、ということでね、ちょっと大事な話ですね。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、はい、ということでね、来年からお店の営業日がまたちょっとね変更になるんで、きっと毎週土曜日が営業日になるかと思いますので。今までよりお店の方には来やすくなるのかなと思いますので、来年もよろしくお願いします。というか、この動画はもう今年出てるんでね。はい、ということで、2023年の反省っていうかね、2023年にあったことで嬉しかったことかな、俺ね。はい、漢字一文字。これ。読めるかな？読めない。読める、もう読める。え、これはカレー。はい、岡崎くんは？何？ひろのり？いや、違う。弓編ですよね。こうですか？キツネ。岡崎くんは？法律の方。違う。ハイトくんは？開く。あー、惜しいな。はい、これはね、結ぶっていう字です。あー、結ぶ。はい、こうなるね、はい、っていうことで結ぶ。なんで結ぶっていうふうにしたかっていうと、2023年はね、いろいろな結びの年になったかなとね。海斗くんもそうだし、カンタくんもそうだし、モンモンもそうだしね、まさきくん、まさきくんは、頑張って、もういいんじゃないかな、ね、人生半分以上終わってるし ね、もういいよね、もういいね、頑張んなくていい、もう頑張んなくていい、っていうことで、これ、まあ、皆さんおめでたいことが結構続いたんですけど、お店も、11月の10日で10年で、ね、みんなとの絆を結べたかなと、10年やってきてね、より深くなれたんじゃないかなっていうふうに思ってたので、この結ぶという字にしました。ということで、2024年はね、さっきも言った通り、お店は土曜日多分毎週オープンするんじゃないかと思うので、お時間ある人は遊びに来ていただければと思います。ということで、もういいかな、決して。はい、以上で秘密基地の愉快な放送局でした。はい、本日は、漢字を一文字、いつもね、年末反省会でやってる恒例の漢字一文字でちょっとね、いろいろね、反省とか抱負とか、はい、ちょっと喋ってみました。はい、ということで終わります。はい、じゃあね。